皆さんこんにちは、ペテロ久保田です。今私はですね、イスラエルのエルサレムという町に来ています。で、今日はですね、このイスラエルのエルサレムという町に来た時ですね、私の人生に起きた奇跡について話をさせていただきたいと思います。で、その奇跡っていうのは一体どういう話かっていうと、私は誰かに分かってほしいっていうことをこう思っていたんですね。で、誰かに分かってほしいけれども、やっぱり分かってもらうのは無理かっていうことで、まあやはり孤独をすごく感じていました。で、その時ですね、この町にいた、来た時ですね、それが本当に完全に解消し、今も、その問題は、解消してるんですね。その話をしたいと思います。で、私は1988年なんですけれども、石油会社の駐在員としてエジプトのカイロという町に住んでいました。で、その時ですね、本業の仕事とは別に、カイロ日本人会という、その広報誌があってですね、そこの記者として取材をしてたんですね。で、ちょうどその時にエジプトのカイロでオペラハウスが、できたので、その時にいろんな音楽家がやってきました。で、その時ですね、イスラエルのエルサレムから来た音楽家がいたんですけれども、非常に興味深いことを話したんですね。で、そのことがですね、12月になってすごく気になって、きっと私の知らない何かクリエイティブのヒントを知ってるはずだっていう、そう思ったんですね。それで、会社の休みを取って、12月の12日だったと思うんですけれども、このイスラエルのエルサレムに来ました。するとですね、その音楽家はですね、私の作りたい音楽は神様しかわからない、私は神様のために曲を作ってるっていう話をしたんですね。で、私は神様を考えたこともなければ、無神論者っていうことも言ってたので、一体何を言ってるのかなってこう思ってたんですね。その日、一人で夜だったんですけども、寝っ転がりながらですね、なんでこうカイロからエルサレムへ来たんだろうか、そしたら神様がとかいう話を聞いたっていうことを一つ一つ振り返っていった時に、突然神がいるっていう言葉に思索は飛びました。で、なぜ飛んだかもわからないんですけど、ただ部屋の左の上の方に神様がおられる、まあ今で言えば神様が臨在に触れた。そして私は嬉しくて2時間ぐらいずっと泣き続けました。というのは、私はさっき言ったように誰かに分かってもらいたいってことを思っていたんですけれども、結局人間が人間を理解するのは不可能だって思って諦めていたんですね。ところが神様という絶対的な方がいつもおられて、自分を見守ってくださる、何も言わなくても私の心の底の願いを全部分かってくださるっていう、そういう方が本当におられるっていうことが分かった時、嬉しくてたまらなかったんですね。で、そして2時間ぐらい泣いて、12月13日になってたんですけども、朝起きてからですね、で、そのことを音楽家に伝えたら、音楽家の人も泣き始めて、実はそういう経験をしてた、まあカトリックだったんですけど、っていう話を初めて聞きました。そして私は東京にいるフランセスカっていう英語の先生に電話をしたんですね。有事だけど今、エルサレムにいて神様がいるってことが分かって嬉しくて泣いてるって電話したんですね。こんなこと言ったら頭がおかしいって言われるかなって思ったら、フランセスカが泣き始めてですね、実は手紙が来て分かったんですけれども、それはどういう手紙だったかっていうと、フランセスカも、フロリダの教会に通ってたけども神様がおられるっていうことを信じてなかった。ところがある日、本当に聖書に書かれている神様がおられるってことが分かったってことを思い出して私の電話で泣いたってことだったんでね。それで、まあ、聖書を送られてきました。それとともにですね、また、そのエルサレムの7ヶ月前に、ナイルクルーズっていうところでアメリカ人の家族で、それは宇宙飛行士のチャーリー・リュークさん一家だったんですけど、その家族と会った時に神様がおられるっていう話を聞いたことを思い出して、エルサレムから電話しました。そして有事だけど神様がいるっていうことは分かった、あなた方が言ったことがよく分かったって電話をしたら、テキサスは夜中だったんで留守番電話を聞いてね、あの有事がイエス様を信じたってことを分かってすごく喜んでくださって、まあ、結局その年末から1月にかけてテキサスに遊びに行って、チャールズ・デュークさんのところに泊めていただいたんですけども、その神様っていうのはイエス・キリスト で、そして聖書をいただいて、そして日本に戻ったパスタ・ポール・秋元さん、秋元牧師の教会に通うようにっていうふうに言われて、
まあ、今その教会に通っています。で、私の人生においてですね、誰かに分かってもらいたいっていうのはずっと願ってたことでしたけれども、それがイエス・キリストという全能の神、そして全知の神、その神様と出会うことによって完全に解消して、今そういう悩みっていうのがね、解消してるんです。今日は私の人生に起きた奇跡ということについて話をさせていただきました。またお会いしましょう。さようなら。